俺の現チャンネル始まりました。女子部の女子プロデューサーをしていますハンマードルシマー総書の近藤彩音です。今日はじゃじゃん360度カメラを向けても空が見えてしまう、ちょっと特別な場所に来ております。その前に今日はですね、実はハンマードルシマーがちょっと演奏できない状態になってしまってます。最近、少し気温が高かったり湿気がある日が続いてました。部屋の中がこもってるなと思い、ダルシマの楽器の状態をすごく心配してたんですけれども、昨日湿気もまた元に戻り、元に戻るというよりかはだいぶ下がってしまったんですね。 30% ぐらい、日本だと70、80、夏だとそこまでいってしまいます。なかなか湿気を一般的に気にする、タイミングが少ないと思うんですけれども、楽器を持ってると気温とともに湿気どれぐらいかなっていうのを常に感じてるんですけれども、はい、その心配が当たってしまいました。なんとダルシマがバズリオンを発生させていまして、バズリオンっていうのは叩くと普通は音綺麗に響くんですけども、そこになぜかズーっていうね、ズズズズズっていう、要は変な音が入ってるんです。その変な音がなかなか取れなくて、演奏の撮影をしようとしたらもう自分の音よりもそっちの音の方が携帯ね、あと撮影録音のね機材によるのかもしれないんですけれども、だいぶバズリオンを拾ってしまいまして、これはちょっと撮れないかな今回という事態になっております。でですね、今日はトークのみの一本撮影しているんですけれども、ここベルリンの大事な場所、テンペルホーフという元空港だった場所です。1923年に設立され、開港直後ですね。そして2008年に、惜しくも閉じてしまったんですけれども、このテンペルホーフという空港、世界大戦中も使われていました。ベルリンといえばベルリンの壁というね、西と東に分かれているのがとても有名で深い歴史なんですけれども、こっちは西側でした。とても広い空港で、当時も市民の方々にねご愛されている場所だったんですけれども、今は閉まってしまったが、しかしあまりにも広い敷地だということで、2008年からはさらなる市民の憩いの場になってます。ちょっと逆光で見えないかもしれないんですけれども、今日がね実は日曜日で、たくさんの人が来ております。そして天気もいいので日光浴をしながら優雅な、ね、日々を過ごしているのが見えますでしょうか。ベルリンはとても1年通して忙しい街だなと思うんですけれども、土曜日日曜日はしっかり休むっていうのが面白いところです。土曜日は少しお店やってるんですけど、日曜日は本当にスーパー何もやってないんですね。それがまた日本人にとっては面白いところで、ベルリンのコンビニと言われるシュペートカウフっていうねやってますけども、何を買うにも日曜日は買えない、お店がやってないから買えない、だからみんな公園に来て外で遊んだり凧揚げしてますね、後ろの人たち。土日はみんなお休みをしております。これあちらに見えるのが
堂の跡の建物ですね。そのまんまなんですね。で、滑走路は芝生、このように芝生を作ってしっかり公園みたいに行ってます。私はこの近くに住んでます。で、実はうちの父、私の父は約40年ほど前にベルリンに住んでたんですけど、このテンペルホーの空港に着陸し、離陸して日本に帰ったという話を聞いてます。実際使ってた人が、ね、身近にいるのでなおさら興味のある場所です。本当に今回はダルシマが撮影できないということでどうしようかと思ってしまったんですけども、たまにはベルリンの名所を紹介するでもいいかなと思って来ました。ダルシマ早く治るといいのですが、なるべく換気をして湿気を飛ばして、ただ湿気を飛ばしすぎると木なので割れてしまう可能性があるんですね。すごく管理がやっぱ難しいのと最近改めて実感しております。ちなみにここのテンペルホーまでは自転車で行きました。隣にはカーホンという楽器があります。これですね、カホンも打楽器の一種なんですけれども、このカホンという機能っていう意味があります。ラテン語ですね。で、これ木の箱に座って叩く楽器なんですけれども、この楽器の中にも響き線という弦、同じ弦が張ってあります。その弦が張ってあることでカホン、木の、ね、コンコンっていう音プラスチャッチャっていう音が出て、すごく面白い一つです。前回ビデオではスネアドラムで隠れた弦を探せということで、スネアドラムの弦について少し触れたんですけれども、打楽器にも結構弦はあるんだなと思いながら最近叩いてます。ハンマダルシマは打弦楽器で、弦楽器と打楽器の本当の愛の子なんですけれども、打楽器にも意外と弦ってあるんだなって最近楽しくなっております。ということで、テンペル豊富、皆さんちょっと調べてみてください。興味深い歴史がたくさん感じられると思います。それでは今日は演奏がないんですけれども、また次回演奏楽しみにしていただけたらと思います。それまでダルシマが治ることを祈っていただけたらと思います。少し日本も寒くなったという話を聞いております。もうベルリンは見ての通り10度以下でございます。今夕方の5時くらいなんですけれども、だいぶ寒いです。皆さんも風邪ひかぬよう健康第一で過ごしてください。私もベルリンから頑張ります。それではまた。チュース。